6、5、4、3、2、1、点火。滲んだテスト味を焼きしている薄闇の海を見つめてる誰かがささやくのが聞こえる先の星に私のない場所でキラキラキラそれぞれに水平線を数えるキラキラキラ並び立ったキラ雨土あなすきっとこのままどこに立ってる四川思考60